パチパチパチ。これでもう終わりかな。これからだよ。始まります。すごいね。遊んでると花火がずっとヒューって上がってるよ。波が来てるよ。もうちょっとこっちにおいで。お尻濡れるよ。もうちょっとこっちにおいで。お尻に波ついちゃうよ。水ついちゃうよ。
後ろ見てみ。波来てるよ。下見てみ。波来てるよ。濡れちゃうよ。上がったよ。キラキラーってしてるね。ずーっとキラキラーって。まだキラキラーしてる。すごいピカピカだね。分かった分かった。電池なくなっちゃう。座って次どこから花火上がるか探して。どっちどっち。あっちかな。そうかな。どうかな。チンフルと観覧車。何の模様かな今の。お花かな。その猫さん出て今。これ猫さん。猫さんだよ。あれきっと猫さん。猫さん。猫さんの花火。キティちゃんかな。あれはなんだろう。魚だね。それ魚だ。不思議な動きしたね今ね。下に落ちるんじゃなくて四方八方に。下に落ちるだけじゃなくてなんかふにゃふにゃーって飛んでるみたいだった花火。飛んでる。プールだね。楽しいね。空上がったよ。
きれいきれいね。電池なくなっちゃうよ、そうそう。これどこから花火上がるの？次は教えて。ほら、お尻がもうびしょびしょだよ。プールのお水でびしょびしょなの。その次どこ？次はどこ？花火どこから上がるの？しないで、そら。そら、こっち来て、ほら。他の人もいるからね。他の人もいるからね。ほら、足痛い。座って。ね。あれ、何色の花火？青だと。空が明るいね。すごい、パチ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 。ねえ、明るいね。お水飛ばさないでね。タイマーね。さあ、次どこはん？違う。はい、ほら、上がったよ。ヒューヒューした、ヒューヒュー。複製。かわいいかわいい。空はかわいいかわいい。しないよ。煙が出る。煙。うん。
浮き輪引きずらないでね、穴開いちゃう。つまる。どこからかな。そこです。水も綺麗なんです。使ってる時にあんまり映ってる。星がいっぱい。波を撮ってる。なんかさ、空も撮ってあげた。さっきいっぱい撮ってあげたでしょ。ほら、お水ジャブジャブ。さあ、どこからまた花火上がんの？次教えて。どこ？滑り台のところかな。見えないところ。見えないところ？木のところかな。観覧車のところにバーン。観覧車のところに上がる。それは綺麗だろうね。そらプールの中に落ちる。落ちるから怒られちゃう。それ出て回ってるよ。そらお水が飛ぶからやめなさい。他の人もいるよ。大丈夫？座って。何色？黄色。赤、青、緑、いろいろ。何色あれば。座りなさい。あら、ヒュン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 してる。あれ何色？
いろんな色だったね。そらもうお尻にいっぱい。すごい大きな花火だね。パチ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 。すごかったね。火柱のようでしたね。そらお尻もっと濡れちゃうよ。こっちおいで、もうちょっと後ろに下がって。帰るとき寒いの空だよ。自転車で帰るんだよ。風切るんだからおいで。もう少し下がって。うん。そらすごかったら拍手するんだよ。花火すごかったね。